県道志村。おしゃれ。別荘で薪ストーブって最高じゃないですか。下を見ますと吹き抜けにバーベキューできるようになってます。焚き火ができるんです。サウナです。見てください、この川からの整い椅子。川に降りることができるんです。冷たい。この景色